ズームインホップのブログをご覧の皆さん、こんにちは。ホップでございます。連休はどのように過ごしましたかって言ってもだいぶ終わってると思いますけども、元気でしょうか。今日ご紹介するのはこのビルケンシュトックのサンダルのソールの交換です。ビルケンシュトックのサンダルの交換、このように、同じビルケンの材料で、やりました。どうでしょうか。ビルケンシュトックのサンダルはですね、どうしてもここだけ減ってしまいます。それが減るんですね。なのでここだけ変えればまた元通りになりますので、ここが削りすぎちゃってるって方もかかとがですねご相談乗りますので、ぜひよろしくお願いいたします。これも少し足してございますんで、このように治りますので、ぜひビルケンシュトックの修理はぜひ当店によろしくお願いします。ということでビルケンを直したホップでした。またね、アフィーダーゼーン。